じゃありっくんです。今回は YouTube の動画でよく出てくる効果音すべて混ぜ合わせてやっていきたいと思います。今から言う言葉に、効果音をつけます。どうもこんばんにちは、りっくんです。っていう言葉につけます。では、どうぞ。どうもこんばんにちは。